ニュースマグビです。週刊ポストが現役医師20人にアンケート調査を実施。家族に必ず受けてほしい検査、家族に受けさせたくない検査が明らかになりました。受けてほしい検査では3人の医師が大腸内視鏡と脳ドック、2人の医師が胃内視鏡と回答。一方、受けさせたくない検査で上位にランクインしたのは胃バリウム検査と腫瘍マーカー。医師たちのアンケート結果は一般の私たちが検査を受ける際にも参考になりそうです。ニュースマグビ